どうもマルベリーです。星のドラゴンクエスト実況やっていきましょう。さあということで強化の回路、装備の強化の回路を、昨日、2月の3日かな、来てすぐ、実況を撮りましたが2月の4日0時になりました。特技強化の回路ができるようになりましたんで行きたいと思います。お、いいね。ボスドロップで大特技強化、ボスドロップすんだね。でもこれあれ補助特技はあれなんだ、補助特技はドロップし、あのボスドロップには書いてないね。お、初級メタスラー出たって報告が今ありましたね。さあリカントからです。いやー楽しみ。いやーこのイベントは正直ね、もうみんなジェムをねはたいてスタミナ使い切ってくスタイルになってくんじゃないでしょうか。 あとね、無料ガチャもねリセットされて0時から引けるようになってるという感じですかね。さあキラーパンサー、メタスラは出なかったね。ここ2ダンジョンかな。あ、うん、やっぱり道中は 2ですね。メタスラは初級でメタスラ出たっていう報告ありましたけど、メタスラは出ませんでしたね。さあ行きましょう行きましょう。どんな感じなんでしょうね、一体どうなるか。アークデモンがボスでございます。一気に行きましょう。ズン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 、怒り、はい、ズンズンズン、いけメラゾーマ、ドウ、よし。お、初級でメタスラ出てる方ね、他にもいらっしゃるみたいですね。さあドロップどうだ、問題。お、経験もうまい、1200、初級で1200。1個だけ。あ、そっか、道中でドロップしたかどうか確認しなきゃダメなのか。なるほどなるほど。まあボスドロップで一応大特技が書かれてましたけど、補助特技も出るのかもしれないね。さあジェム、え、1足んないんだけど、まあいいや1足んないけどもう使っちゃうよ速攻。さあ行きましょう。中級扱いになるのかな、あ上級扱いになるのか。ここではゴーレムとベビーパンサーですね。上級ではあのハグレがね、強化玉の時、あ強化素材かのダンジョンの時でも出たということなので、まあ、今回も出たという報告が今上がってますね。いいなハグメタ出てほしいな。7000ぐらい入るみたいなんでね。おお、なんか今ニコ生でも同時放送してますが、ニコ生でもうハグ来たハグ来た、すごいですね。私は来ません私は来ません残念ながら来てないね。さあスキルフィニッシュして銀箱来るか、あら来ない、銀箱も来ないよ、なかなか出ません。さあボスでボスドロップしてほしいね。一気に行こう。お、メラゾーマいまいちだったね。あとゴールドマンもね、強化素材の時も今回の弾の時も両方出るみたいです。あ、スキルフィニッシュできなかった、やば。やっちまったよこれ。お、でも特技強化弾出るね、弾イベだね。スキルフィニッシュ逃した特技強化、はい、こんな感じみたいですね。これをちょっと何回か周回してみましょうか。ちょっとパッパパッパ行きましょう。今ので2回周回して、まあ今回のちょっと動画は何か、お、ハグ来た、ハグメタ来た、ちょっと待って、倍速切ってマルベリーが器用さ装備にしてるんで、ハグを行きたいよ、ハグ行きたいよ、ハグ。お、いいね、会心。防具玉出る報告も来ましたね、これ。なんと防具玉が出る。これはすごい。
今回のイベント防具玉ドロップもあるみたいですよ。素晴らしい。お、大特技もね、いっぱい出てる報告が今上がってますね。よいしょ。落ちないか。まあ、今回のちょっと動画はこう、今これね動画で収録してますが、この後ずっと回し続けてみて、どれぐらい出たのかっていうのをちょっとまとめた動画にしてみたいと思います。まあ、初級とね上級どっちがねいいのかとかね、そこら辺も合わせてガンガンガン行こう行こう、いけいけいけ。ちょっとスキルフィニッシュしなきゃダメだよ。さっきスキルフィニッシュ逃したからね。ちょ、スキフィニオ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 、よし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 、 OK。 さあドロップするか。いやー、ハグメタもこれね、どれぐらいの確率で出るかっていうところも計測したいですね。よいしょ、いいですね。7000経験値もうまめでございます。あれれれれれ、お、いいね、大特技強化玉。ちょっとでも私はドロップがあまりよろしくないんですけど、はい、これで、スキルフィニッシュ、いい感じでございます。こんな感じでね、特技強化玉がバンバン落ちると。これがなんと0時から24時間、これはちょっとみんな回すでしょうという感じですね。まあ内容としてはこんな感じなんですが、先ほども言った通り、この後ね、回した結果というのを、編集で合わせて、最終的な集計結果も合わせてご報告できればと思います。ということで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。